祭りなのだろう。そうかそうか。霊気をいじられたことで我は祭りを堪能する鬼としてあり方を得たぞ。我は茨城童子、祭りをも凌辱するものである。こんばんばんばん。まだまだ食らい足りぬ。もっとよこせ。見ろ、この大輪の花。まるで血の色ではないか。ふーむ、次は何を食らうか。それとも遊ぶか。これは、これは良いのではないか。ご法少女のごとき趣があるな。気に入った、これは良い。まだまだ我はまだ帰らぬぞ。帰らぬ。祭りの終わりとは何とも言えぬ心持ちになるものだ。遊ぶぞ、遊ぶ、思い切り。我の遊びは鬼のそれ。むごたらしく引き裂くが構わぬよな。夏の祭りというのは、はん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 、はあ、ちょっと眠いが、はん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 、うむ、たまにはな。水郷の極み、なんとも我の右手がうずいておるわ。良い手見せがあるではないか。もろい、もろい、くらえ。ドカーン、行くぞ。抑えられぬ、抑えきれぬ、エンコミウム、森へ。うんうん、あー、糸おかし。行くぞ。抑えられぬ、抑えきれぬ、エンコミウム、森へ。うんうん、あー、糸おかし。
行くぞ。抑えられぬ、抑えきれぬ、大山大花火。おお、みやびよな。ハンパンも。にゃと。にゃほ。いやだ。我はもっと。まあ明日があるか。無念。この低たらくではまだ鬼のヒーローにはなれん。もう終わりか。遊び足りぬわ。食らうてやろうか。それとも桃、主典はどう思う。我はただ姿を変えたのみ、何一つ変わらぬ。我は鬼である。実は気になっていることがあるのだ。我の霊気がこう水に親しむようになっている。ホムラを操るはずのこの我がだぞ。もとより水浴びも湯浴びも我の嫌うところではないのでどうでもよいが、気になるといえば気になる。水辺の怪異、水辺の魔性、それはカッパというのでは。むむ、いやまさか。しかし我は鬼であったのが、霊気をいじられたゆえカッパになってしまったのでは。いやいやいや、ありえぬ。ありえるものか。ん、カッパでも構わない。構うわ、バカ者。ハッハッハ、我はやはり正真正銘の鬼である。主典だったのだ。そういえば主典が我の腕やら霊気に何やら仕掛けていた。BB 目にいじられるよりも前に、やはり我は鬼のままであった。何がカッパだか。とはいえ慣れに礼は言っておく。うん、覚えていないだと。何、どこかに行くのだな。我も行こう。じっとしているのはさすがに飽きた。じっとしていない。そのことはない。マスター、ナレには役目を一つくれてやる。我の機嫌取りだ。よいな。せいぜい我の機嫌を伺うことだ。この姿の我は加減が効かぬ。あと我慢も知らぬ。食べたいものを食べ、遊びたいもので遊ぶのみよ。して見てくれ、我の姿がこのように。ん、ずいぶんウキウキしてもじもじして、まあわらべみたいで可愛らしいな。そないに海好きやったんだと。な、何を言うしてん。姿こそ変わりはしたが、我の中身は何も変わってはおらぬ。ウキウキも何もせぬ、せぬぞ。茨城、甘い菓子を吸い取るそうやけど。うちらにとって一番甘いもんが何かまだわからへんのやね。まあ、小遣いをやる？やるからどこかへ行ってこい。だと？なめるな、緑のいい人。我はたかりではない、盗賊だ。奪うことはあれ、施しを受けることなどないわ。はんはんはん、やつめ、捧げ物とは殊勝な心がけだな。我と同じ金の髪のよしみだ。土下座するのであれば古文にしてやってもよいな。ゲッ、ライコ。ライコなのか。
あの鬼切り魔人が、あのような浮かれた姿をするとは。逆に怖い、とても怖い。授業参観に騎士魔人が水着で来る場面を想像してみろ。我なら失神する。鬼なぞ風紀の乱れの権化のようなもの。さっさと掃除してしまいましょう。おーい牛若、ビーチに行くぞ。大きなエビを焼いている出店があってな、ちょっと気になるのだ。貴様、見栄えは良いからな、我の代わりに買い付けてくれ。その後はもちろんバレエだ。今日こそその高花へし折ってくれる。かじりつき、無慈悲に歯を立てて、噛み砕き、味わいながら飲み込む。えも言われぬ甘美よな。主典とともにそれを味わえたならこの上なく。む、なんだ。あ、歌詞のことではないぞ、断じて。嫌うもの、それをわざわざ我に聞いて何とする。だが、そうだな。母上の笑顔は苦手だな。一度も見たことがなかったゆえ。願いが叶う杯か。再び手にしたならば、そうだな。まずは、山ほどの食い物よ。マカロンと言ったか？すべて平らげ、今度こそ貴様を見下ろすほどの大鬼になってみせよう。わっ。遊びに行くぞ。祭りのための我なのだから、祭りに行くのは当然。存分にむさぼってくれる。イカ焼きはあるか。